なんかすごい、え、S? S って言うよね。 Say this. Yeah.S なんですよ、トト。木村拓哉父爱满意曝光，姐妹爆料，阿爸是抖 S。六月第三个周日是国际父亲节，木村姐妹开直播讲偷偷坏话。トトはマミのことなんて呼んでるの ？C。うん。C。S。C だね。C。C。C のでもなんで理由が静かの C か。マミーはトトのことなんて呼ぶの？あ、タクヤ？だね。うん。めちゃくちゃ普通だ。お父さんにこれだけはやめてほしいっていうことはありますか？あります。なんでしょう。なんか本当にもう毎回そうなんですけど、なんか例えばこの間のゴキブリ？の時もそうなんですけど、なんかすごい、え、S? S って言うよね。 Say this. Yeah. S なんですよ、トト。だから、なんかゴキブリがいて、私がゴキブリすごい苦手だっていうことを分かってて、ゴキブリを捕まえて、なんかにまって笑って、それで追っかけてくるんですよ。だからそれだけやめてほしい。うん、前回です、私は。ココア。私は、ああ、テレビでアニメを見てるときにリモコンを手に取って、例えばこれがリモコンだとするじゃないですか、取って消すよって言ってくるんです。なんでそれは本当に嫌だ。なんで消すよって言ってくるの？わかんない。私が熱くなってるときにね、ちょうど、うん、なんかいじめっ子、いたずらっ子、うん、いじめっ子の方がなんかしっくりこない。わかんない。なんか例えば料理してるとここら辺に顔をすごい近づけてきて、わざと視界を邪魔しようとするみたいな。ああ、まあ、そういうところがなんか、うん、いじめっ子、うん、うん。お父さんとデートに行くならどこに行きたいですか？ちょっととデートに行くなら、うん、海行きたいです。私は富士急ハイランド。そう、ココとトトはそういう絶叫系、絶叫系の乗り物は大丈夫なんですけど、私とマミーは全然ダメです。